ここは海の底に沈んだ海底神社。はじめまして、海底神社からぬめっと配信してる自称昆布の精霊 VTuber、猫場昆布だよ。昆布について語ったり、ホラーゲームで悲鳴あげたり、ぬめっと怖い話やホラー映画を紹介したり、たまに歌ったり、ここはそっと遊びに来れる場所。ぬめっと癒されて、くすっと笑えて、たまに怖い。目標はリアル昆布とコラボすること。たくさんの人に昆布の魅力を伝えたり、一緒にホラーを楽しみたいんだ。気になったら参拝していってね。それじゃあ海底神社で待ってるね。